どうもアイトです。皆さんイベント集会は、どんな感じですか？私の累計ポイントは 18,726 です。探索はルナティック霊戦まで、クリアしています。ルナティックはやはりクリアするのに、時間がかかりますね。集会はハードの最悪化中の、薬屋さん。突撃、押しかけ新聞屋。この二つをメインに周回しています。現在の仲間はこんな感じ。妖夢のレベルが70になりました。ここは人型城を使って、限界突破するべきか。とりあえず人型城を使って、一突するか。日々の修行の成果ですね。早く試し切りがしたいです。ラストワード解禁まで突れそうだけど、再戦が足らん。今はレベル上げも兼ねてこの編成で、周回しています。一ウェーブだけだから楽ですね。あやも霊戦も妖夢が特攻だから楽ですね。ここもマリサだけのステージだが、マリサに対してヨウムは特攻ではないからな。何気にヨウム単体で挑むのは、初めて。念のためにブーストとスキルを使用しておく。
ハードであればマリサも余裕なのか。ヨウム、恐ろしい子。冷戦、あや、マリサまではヨウム一人で大丈夫そうだな。今ならここもヨウムだけでいけるかな？ちょっとダメージが大きいな。こいつは、ちょっとまずいですね。さて、どうしたものか。やっぱスペカが強いな。さて、全体スペカがない今、どう戦うべきか。とりあえず昨夜から倒す。一枚目の瞑想山で結界を回復させるか。倒しきれなかった。HP ギリギリやんけ。最後の悪あがきに使えるものは、使っていく。最後の一撃は拡散ショットで。ギリギリで勝てた。もう、ここは一人ではやらん。とりあえず今の私は、ハードの冷戦、あや、マリサのところを周回しようと、思います。ルナティックの攻略は、時間ある時に少しずつやっていこうと、思います。とりあえず今回は、ここまで。ご視聴ありがとうございました。